こんにちは、ニワトリチャンネルのレサとニワトリです、はい、はい、ということでですね、今回も対戦動画でございます。はい、未来古代環境ということで、はい、はい、非常にね、新カードが活躍してるんですけ ど今回もね、前回に引き続きドンとドンと、はい、トドロク付きのデッキを作ってきました。ウィスタマーカー作ってきました。はい、いいですね。はい、ということでデッキ見ていきましょう。ボンドボン。はい、トドロク付き EX をメインに使ったデッキですと、こちらも前回もね、対戦動画で使った通り、3円で出てるクルイエグルとカラミティストームの技が非常に強力でございまして、クルイエグルに関しては強制気絶、はい、まあ、その分200ダメージ食らっちゃうんですけどね、うんうん、カラミティストームに関しては、スタジアムを取らせることができれば220ダメージまで出れると、はい、はい、非常に強いカードでございます。いい、はい、で前回と大きく変わったところとしては、まずガラルファイヤー V が入っております。はい、こちらジャイアンの翼で毎ターンね、トラッシュからエネルギーを自分につけることができますと、はい、そしてエネルギー付け替え入っていますので、これによってトドロク付きに、N を張ることができると。なので高校1ターン目もしくは先行2ターン目からトドロク付きの、技を打てる確率を非常にアップさせていると。なるほどね。はい、非常に強いでございます。でございます。あとはダークライを入れておりまして、まあ、ダークライ V スターの V スターパワーの特性スタービスによってトラッシュからグッズを2枚持ってこれるので、これでまあダークパッチ持ってきたりとかクロススイッチャー持ってきたりとかっていうすることによって、まあ、より相手のポケモンをトドロク付きで落としやすくなると、そして盤面を一気に制圧すると、はい、そういったようなデッキになっております。いいね。なので今前回に比べてより安定感っていうよりは攻撃特化した感じになりますので、はい、まあ安定感も非常にあったんですけどね、うん、高校1ターン目にトドロク付きの技が成功する確率がだいたい 33% ぐらい、まあ、3回2回やったら成功しますよっていうぐらいの確率でした。なので基本的には先行取るっていう戦術でいいのかなと、安定感を求めるならね、なるほどね、っていう感じでいいのかなと思います。はい、高校でもまあワンチャン技が打てるっていうところで非常に強力なデッキになっております。はい、はい、まあね、非常に強力なデッキになっておりますので、ぜひ見ていただこうかなと思います。はい、対するレッサーさん側のデッキはミライドン、はい、鉄のカイナ入りのね、はい、ミライドンでございます。こちらで戦っていきたいなと思います。はい、じゃあやっていきましょう。レッツゴー。はい、じゃあやっていきましょう。お願いします。お願いします。ダークライブイミライドン、はい、じゃあ先行もらいます。はい、はい、ドローします。こっちはね、モルペコからスタートできれば一番ベストなんですけどね、逃げゼロなんでね、うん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 、じゃあまずミライドンをタンデミニットを使用します。はい、タンデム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 、ミリープとミライドンを出します。はい、はい、ではこのまままたミライドンをタンデミニットを使用します。おい、タンデム、おい、タンデムで、メリープ、ライコー。はい、出します。はい、どうぞどうぞ。はい、じゃあ穴抜けの紐使用します。はい、じゃあミライドンを引っ込みまして、ライコー、はいはいはい、混ぜていきます。はい、はい、じゃあこれで瞬速使用します。はい、はい、ドロー、はい、1枚、シンプル1枚ドローね。シンプル1枚ドローで、じゃあライコーに雷エネルギーを張りまして、じゃあこれで番終わります。はい、はい、じゃあ番もらいます。どうぞ。ドローします。はい、高1でライコー落としたいところですね。これは落とせるかな。まずはトドロク付き出しましょう。はい、まあでも 30% なんやろ。そうですね。じゃあまあまあまあ、ポケストップ貼ります。はい、でですね、手札がそんなに良くないのでなんじゃも打ちます。ほう、じゃあこれ下送ります。はい、この時点でね、ちょっと厳しいんですよね。できれば博士打ってエネルギーをトラッシュしておきたいところだったんですけど、はい、6枚引きます。6枚引きます。じゃあ大地の器使います。アクエネルギートラッシュして、はい、デッキから基本エネルギー2枚持ってこれるので、はい、お借りしてます、レッサーさんから。はい、お借りさせていただいてます。はい、アクエネルギー手札に2枚加えます。はい、じゃあこれでポケストップ使います。はい、1、2、3。あー、月光が落ちたか。まあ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 、ネストボールとクロススイッチャー手札加えて月光がトラッシュ送ります。はい、でネストボール使いましょう。そう、じゃあ一気リンコ EX 持ってきて、そのままベンチ出します。そのままっていうか、まあ、ネストボールの効果で出します。はい、はい、このイキリンコがね、大事なんでね、これサイド落ちしてないかったら結構ラッキーですね。なるほどね。ダークパッチ使います。はい、フラッシュから、アクエネルギーをトドロク付きに1枚貼ります。いっ、ブーストエナジー古代貼ります。これによって HP が60上がって特殊状態にならないです。はい、強い。はい、ガラルファイヤー V ベンチ出します。はい、じゃあこの状態でイキリンコのイキリテイク使います。手札4枚トラッシュしてデッキから6枚引きます。じゃあネストボール使います。はい、モルペコをベンチに出します。あら、
可愛い。あら可愛い部屋ある。そして大地の器使ってアクエネルギートラッシュします。めっちゃトラッシュする。はい、めっちゃ回すんですけど、1ターン目からは打てなさそうですね。33% 引けなかった。じゃあアクエネルギー2枚手札加えます。はい、ガラルファイア V ジャイアンの翼使ってアクエネルギーをトラッシュから1枚貼ります。はい、そしてアクエネルギー1枚をトドロック付きに手張りします。はい、はい、これ技打ってないのでこれで番を終わらせていただきます。はい、じゃあ1枚もらいます。あー、打ちたかったね。仕方があるまい。じゃあライコンの収束使います。はい、山札1枚ドローします。はい、よ。じゃあメリープをモココに進化。はいはいはい、はいはい、じゃあライコンにオリオン隕石を貼ります。はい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 。じゃあ未来ドン EX のタンデミニット使用します。タンデミニットのカイナ EX 出ましたね。どすこいどすこい。はい、こちらを出していきましょうかね。予約変えたんでね。予約変えましたんでね。はい、じゃあこの状態で森の封印石ですね、使用します。はい、スターアルケミー、はい、好きなカード1枚山札から持ってこれます。レッサーパンダ V スター、レッサーパンダ V スター。じゃあ1枚持ってきます。はい、使います。マイカホン。はい、じゃあゲコダいましたよね。はいはい、じゃあそれちょっと出していただきますか。ちょっと嬉しいっちゃ嬉しい。いや、そうなんよ、月光がしかおらへんかったんよね。そうですね、仕方があるまい。なるほどね。でもこれでまあライコンの打点的にはダークラ落とせる打点になったか。そう、220出せるのでね。はいはいはい、はい、っていうところまでは持ってきましたと。はい、はい、忘れずにエネルギーを手張りさせていただきまして、はい、じゃあ雪道に。なるほど、結構張り替えます。ほんで結構嫌よ。じゃあここに技入ります。ライトニングロンドですね。はい、はい、全部埋まっているのでかける10の220点、ね、お撃ちします。はい、あ、最後2枚もらいます。月光が出たけど雪道張られてんねんな。雪道張ってます。まあ一旦逃げゼロなんでモルペコ出します。はい、はい、じゃあ番もらいます。よ、先手取られたらやっぱちょっときついところですね。とりあえずネストボールから入りましょう。しょ、ダークライブイもう一回出しましょう。おーら、でとりあえずアクエネルギーを貼るのでこれでまあとりあえずライコは落とせるという構えですね。うんうん、で博士の研究使ってオリムの、気迫とハイパーボールトラッシュします。はいはい、7枚引きます。へ、まあモルペコ逃げます。トドロク付き出ます。はい、じゃあこれで技入ります。はい、トドロク付きカラミティストームで、雪道トラッシュですね。そっか、はい、それで220ダメージで倒します。はい、倒されます。はい、じゃあサイド2枚もらいます。はい、未来の前に出します。はい、じゃあ1枚倒します。はいよ、エレキジェネレーター処します。はいはいはい、はい、大事な大事なエレキジェネレーター。はい、5枚見て2枚まで、はい、雷エネルギーをベンチ見つけれます。1枚ヒットしましたのでミライドンに入りましょうかね。ミライドンね。はい、じゃあ残りは山に戻してきます。はいはいはい、ミライドンの220打点だとね、トドロク付き10足りないんでね。まあ今だとねブーストエナジー張ってるんで結構足りないんですけど、うん、じゃあこれでモココのエレキダイナモ使用します。ダイナモ、ダイナモトラッシュの雷エネルギーをミライドンに、でミライドンに手張りします。はいはい、で入れ替えます。はいはいはい、まあ、技は打ってると、技は打ってると、ボスの指で使います。はい、後ろのじゃあダークライブをお願いします。なるほどね、徹底的にダークライを倒すと。はいはい、フォトンブラスターですね。はい、220点で攻撃します。はい、やられます。はい、はい、じゃあモルペコ出します。どうぞ。はい、じゃあ番もらいます。はい、じゃあネストボール使います。はい、トドロク付きベンチ出します。 SR だ、 SR ですね。隠し札使います。はい、アクエネルギートラッシュして2枚引きます。私が出した月光が使われておる。はい、ダークパッチ2枚打ちます。お、はい、アクエネルギーをとどろく月に2枚貼ります。はい、そしてハイパーボール使います。はい、ダークライとボスの指令トラッシュします。あら、ボスの指令対象なしです。で友達手帳使います。なんじゃもとボスの指令をデッキに戻しときます。はいはい、ここは博士打たないとダメで使えないと。はい、手札3枚トラッシュします。なるほど、7枚ドローします。大地の器使えへん、敏感デッキになくてね、エネルギーが。なるほどね、まあ結構使ってたもんな。そうなんですよ。じゃあガラルファイア V ジャイアンの翼使います。はい、トラッシュからエネルギーを1個、ガラルファイア V につけます。はい、そしてエネルギー付け替えで、とトドロク付きに貼っておきます。そしてブーストエナジー5台まで貼っておきましょうかね。あ、強い。はい、これで2体のトドロク付きが完成しました。290の、はい、逃げます。はい、SR の方で SR のトドロク付き出します。はい、じゃあポケストップ貼ります。はい、なんとかねスタジアム貼れたんで。なるほどね。ただまあデッキ結構薄いんで使わなくていいかなっていう感じですね。おお。じゃあこれで技入ります。カラミティストームで220ちょうどですね。はい、倒します。倒されます。
ます。サイド2枚もらいます。いやマジで220がちょうどなのが痛い。なんとかですね、なんとか。まああと1取られたら負けなんのでとりあえずメリープ。はい。ドローします。まあこっちはね、一気リンコ倒されたら負けって感じですかね。はい。はい。ビーチコート貼ります。はいはいはい。ライコですね、メンチ出します。はい。じゃあ。モコモのエレキダイナモを使用しまして、ダイナモでライコにライコに貼ります。なるほど、エネルギーがつかないのでね、とりあえず引っ張られちゃう、はい、2枚手張り、これね、手張りで2枚で技を打てますと、はい、今の時点で100何本や200か、はい、200出るのでボスの指令さえできればね、そうですね、イキリンコも弱点なんでね、はい、ことなのでメリープ逃げまして、あのビーチコードでね、逃げゼロになっているんで、はい、で、ライコが出ます。で、この瞬速でボスは来るか、ドロー、技入ります。はい、ライトニングロンド200点の攻撃、200、これは非常に痛い非常に痛いっすね。あー、もらいます。いけなかった。せっかくなんで、UR ポケモンイルカ行ってきますか。どうぞ。カイナ使ってないんやけど、まあ確かにね、主役はこっちっていうことで、はい、トロク突き出します。しゃあない、カイナ使わしたろ、ボスの指令で。なんでやねんカイナでお願いします、鉄のカイナで、はい、じゃあ技入ります。クルイエグルですね、はい、はい、強制気絶で200ダメージ受けます。はい、最後2枚取り切って、こちらの勝利でございます。ありがとうございました。くそー、はい、いい勝ち方ですね。くそー、強い。いや、この石やっぱいいね。やっぱね、230っていうのが強いし、 HP ね、で技が220出るのが強い。そうですね、うん、220十分な打点ですからね、うん、それこそミライドンのデッキはミライドンでもライコーでもね、 HP がちょっと心もとないんよね、うん、なるほど。いや、面白かった。面白いですね、うん、まあ、非常にね、新環境注目のね、2デッキだと思うんでね、まだまだ、はい、多分ブラッシュアップできるところはあると思うんで、うん、はい、握ってみてはいかがでしょうか。しょうか。最後までご視聴いただき誠にありがとうございました。申し訳ばチャンネル登録と高評価、そして X のフォローもよろしくお願いいたします。バイバイ。またプレゼント企画できたらなと思ってます。バイバイ。あげちゃうの。